皆さんこんにちは、ギタリストの吉住和弘です。今日はですね、なんかタイトルがセンセーショナルじゃないですかね。もうなんかギタリストが空手なんていう話をしてしまうと、もうね、ちょっと猛者の方々が道場破りというか教室破りに来られるんじゃないかという、ちょっと、ドキドキみたいなところが、まあ、なきにしもあらずって感じかもしれませんけども、まあ、私は空手を語ることはしませんのでね、あくまでも空手の型を、まあ、ギタリストである私が見た時にですね、音楽的に、まあ、そのギターのあとそのテクニック向上に、使えそうなまあ、チェックポイントがございまして、その三鎮の型を使って、まあ、そのある意味一つのちょっと体操というかエクササイズとして今日はちょっとご紹介をしたいと思います。はい。でこのですね、三鎮という空手の方なんですけども、まあその3つの戦いという書いて、まあその沖縄の方言なんだと思うんですけどもね、三鎮というわけなんですけども、空手のね方々が言う、まあおっしゃるには、まあ空手の基本であり、まあそれが奥義ですということでですね、まあ本当はギターもね、そういうような方がねあるといいですよね。でその空手を勉強される方はもう最初の何年かも三鎮だけやるとね、なんか難しいそのテクニックがどうこうどうとかこうとかっていうのは最初は全然しません。潔いですね。まあ、ギター教室でそういうふうな、なんかこうね、ギターの基礎練習だけ3年ですって言ったらもう皆さんうちへ辞めてってしまうと思うんですけども、はい、でもまあね、やっぱりそのギターを弾くだけでは上手くなりませんよ皆さんね。陰徳あれば養蜂ありというね、ちょっとね最近知ったことわざを知ったかぶりしてちょっと言いたいと思いますけどね、陰徳あれば養蜂ありですよ。はい、ギターを弾くことが陽であれば、まあ、そのギターを弾かない時間のね体の養生ですよね、作り方、まあ、これがいいんですよ。ですからやっぱりそのね、ギター以外の時のね、体の使い方、やっぱりそのメンテナンスがちゃんと行き届いていれば自然にギターも上手くなるというふうにちょっと私は思いたいですよね。でまあそういったところにちょっと気持ちをですね巡らせていって、まあ、今回のこの、三鎮のね、解説をしていきたいと思います。はい。でですね、まあ、三鎮で、まあ、実際こう腕を使う動作があるんですけども、その前ねちょっと三鎮をやる前はちょっと前提条件としてですね、ちょっと声皆さん出していきましょうかね。以前にね、逆腹式呼吸っていうちょっとビデオを多分作ってると思うんですけども、そこでね解説した呼吸法っちゃ呼吸法なんですけど、ちょっと今回ね簡単にちょっと解説だけして終わりにしたいと思います。はい。でですね、まあ、皆さんここに水落ちっていうものがありますよね。これをね、水落ちを引き上げながら鼻から息をする、で水落ちを引き下げながら息を吐くね。もうね、これだけやってください。ね、もう本当に最小限の説明としたらもうそうなります。はい。で、この、水落ちを引き上げて鼻から吸って、水落ちを引き下げながら息を吐く。で、まあ、これをですね、まあ、逆にこれは空手家の方々はやらないので、音楽家ならではの一応まあ、呼吸法としてちょっと今日はまず最初、三鎮の前の前提条件ということでお話というか一緒に練習したいと思うんですけども、今日ちょっとねギターちゃんと今チューニングしても大丈夫ですね。ちゃんとチューニング合ってますね。これ今 C コードを弾いてます。でこれ息を鼻から吸いますね。で、息を吐きながらドね、水落ちを引き下げました。で、次レの音をね、痛いと歌いたいと思うんですけども、鼻から吸います、水落ち引き上げますね。で言いますよ、息水落ちを引き下げながらレね、次、ミの音になります。水落ちを引き上げます、鼻から吸います、ミ、水落ちを引き下げていきます。はい。でファー、ごめんなさい、水落ち引き上げてからファー、水落ちを下ろしていきます。はい。で水落ちを引き上げますよ。で、ソー、はい。で水落ちを引き上げてラー、引き上げます。シー、
最後水落ち弾きますよ。ドということで、この水落ちを上下させながらですね、ちょっと今声を出してみました。はい。で、これは空手の 業界というか、芸能界というか、では関根勤さんがね、空手バカ一代の千葉真一さんのモノマネをこうとか言ってね、やっているモノマネ有名だと思うんですけども、我々音楽家はですね、ちょっとそまだこうみたいなことはしなくてもね、やっぱり、体の動作が音楽的になるっていうことのが大事なので、今みたいなちょっと声を出す練習をしてみました。はい。まあ、程よく気持ちが、気を上げて、で、一定の音程が出せる。これはね、やっぱり音楽の、前提条件です。もう最低、キープできなければいけない条件ですので、一定に息を出す。ね。で、音程、声が震えないで、その辺がね、ちゃんと声が出せてるという、呼吸をね、まずちょっと皆さん、三鎮っていう、手を動かす方の前にね、ちょっと、意識をしていただけたらと思います。はい、皆さん、ということですね、先ほどこうね、声を出しながら、この体幹を上下に動かすというね、逆腹式呼吸をして体幹を上下に動かすということをやっていただきましたので、結構このね、背中、この頭、ね、背骨周りが柔らかくなってきてるんじゃないでしょうか。はい。そういう前提条件がある上ですね、ちょっとこの、三鎮っていうのはこの腕の動きがメインになってくるわけなんですけども、ちょっと今回は椅子に座ってできる方法ですので、下半身と両手をつないで大きく連動させるというちょっと今回話はしませんけどもね、はい。この腕の動きをする前に、ここの体幹を整えるってことは非常に大事ですので、ちょっと先ほどの声を出して、呼吸を整えていくっていうのをぜひちょっと事前にやってみてください。さあ、で、その上でですね、この腕をどう使っていくかってことになるわけなんですけども、以前にこれも動画で紹介しています、ギターのね、手の型の話ですよね。ちょっと思い出してみましょうか。小指から握っていきます。で、その後に親指を人差し指の、ね、側面に沿って置きますよ。これギターで右手も左手もね、構えを取るときに非常に重要な動きなので、ぜひこれやってくださいというお話をしてると思うんですけども、順番はね、その通り、小指から握っていただく、いくということをするんですけども、今回の三鎮もね。ただこれ親指は三鎮の場合ちょっと、しっかり握っちゃいましょう。こんな感じで。ね、すべての関節をちょっとこう曲げちゃってください。ね、しっかりグーを握っていきます。ね、こんな感じです。はい。で、これがちょっと前提の条件になっていきますね。はい。でですね、そのグッと握るわけなんですけども、ちょっとその一回の、体をね、その上下を、体幹を整えた後にですね、ちょっと一回この、姿勢を確認してみたいと思うんですね。小さく今こう前習いをしてみました。はい。で、小さく前習いをしてですね、この状態で、この腕の重さがですね、ここに鎖骨って骨がありますね。ここの胸骨から肩の関節まで伸びてるこう骨です。ここね、ここ筋肉つけられないところですから、大抵の方がこうね、すぐ骨を触れるという状態になっていると思うんですけど、これその鎖骨ですね。はい。このね、鎖骨に腕の重さが乗ったというふうに感じられるようになるといいですね。ここまでが一つちょっと前提条件って言えるかなと思います。体幹を上下に柔らかく使えるということと、背中がね、肩周りが緩んでくると、その腕の重さが、この鎖骨に乗るという感覚があるというところまで持ってくるのが一応三鎮をする前の前提条件ですね。あとその握り方ですね。この3つがちょっと前提条件ということでちょっと覚えておいてください。はい。さあ、で、そしたらですね、先ほどの握り方をちょっとここでしていくってことになるんですけども、一つね、ちょっとイメージを持っていただきたいんですよ。この小指の延長線上ですね、なんかこう、大きなゴム紐がここ小指に引っ掛けてると思っていただいて、つながっていると思っていただきたいんですよ。ね、こちらもそうですね。小指の延長線上に、大きな輪ゴムが引っ掛けてると思ってください。ね、で、小さく前ならない。ね、で、この状態で先ほどのように、小指から握っていただくとしましょうか。で、親指しっかり握りますね。はい。で、小指には輪ゴム、大きなゴム紐、ね、輪ゴムが、つながっていると思ってください。で、そのね、ゴムが自分の手を引っ張っていこうとするわけです。でもそれをこうギューッと、とりあえず一回、そのね、
小さく前ならぐらいのところまで弾いていきますよ、ね、あの引っ張られてる感覚は常に持ってくださいね。そしたらこの今度は意識をですね、この小指がつながれて引っ張られてる前提ですから、これをね一回こう小指を自分のお腹の中心の方に一回こう入れてほしいんですよ。でそうしたらばその小指をですね、今度はさらにそのゴム紐をあの前方にこう止められてる前提ですからね、より遠くに引っ張るという意味でうーっとね自分のこの両肩の方に向かって一回この体の中心に入れてから自分の両肩の方に向かってさらにゴム紐を引っ張ってくるような感じで持ってみてください。ぐーっとね、はい、こんな感じになってきますかね。もう一回やりますね。はい、小さくなら前習いしましたね。小指から握っていきます。親指を締めます。はい、でこの今あの拳の一番下側に小指があるわけですが、ここが、前方からゴム紐で引っ張られているような感覚ですね。それをさらに内側に入れて引っ張ります。さ、引き上げていきます。で両肩の前ぐらいに来るように引っ張っていきますね。ここまでいきます。そうするとどうでしょうかね。必然的に大体こう脇が締まったような感じになると思うんですよね。これ非常に重要なあの三鎮の方のね、ことですね、あの条件ですね。はい、もう一回やりますね。こんな感じになってきますね。でこれね、あのただこうじゃダメなんですよ。ただこの W 型にこう体を作るんではなくて、一回こうねじるっていうのがちょっと私の中ではミソです。はい、これ空手の先生がどうおっしゃるか分かりませんけど、この小指を ねじって回転させてギューッと自分側に引いてくるということで、少なくともギタリストに非常に優位なあのこの体のねじれが入ってきますので、はい、ぜひちょっとこのやり方でね、この、最終的にダブルのような形になってますよね。はい、にあの持っていってください。脇が締まってしっかりこの小指側が力が入って自分側に寄せていってます。どうですか、分かりますかね。半端にこうやってやるんじゃなくて、しっかり自分の小指を自分の片側の方に向かって引いててください、ね、これも力入れていいあのエクササイズです。はい、でそしたらですね、今度はあのね、これであの姿勢が崩れてないのを確認してくださいね。はい、あの体幹が引き上がったまま顔が上がってます。でちゃんとあの腕の重さはあの鎖骨に、乗ってる感覚を持ってください。引き上げてますけどね、小指力でこう持ってきてますけど、ちゃんと背中緩んでる状態です。はい、ね、まあ整体してると言ってもいいでしょうね。はい、でこの状態でですね、これここからあの例えばこっち右手をじゃあ突きを出すような感じになっていくんですけども、一回この、拳をですねこういうふうにこう脇を締めていって、でこうね、後ろの方にこう腕を引いていきます。はい、ね、これも あんまり、ね、気にしなくていいですかね、皆さんね。ちょっとずつこう力緩めたっていいし、 ねじってるのは緩めちゃいけませんけど、ね、なんかこうギューッと力を力みながらこうやって姿勢を崩して動くことはないので、はい、自然と少しずつ必要なところが緩みながら脇を締めていきます。拳をそのまま後ろの方向に引いていきます。ね、あまり難しく考えないでください。はい、いいですか。でこの時にねじれは多少ね、ねじったままだとこうなっちゃうので、ねじれが少し戻りますね、さすがにね。はい、小指をギューッと内側に入れてたのを少し戻します。はい、ニュートラルな状態になりますね。でもどうでしょうか、これあの手のひらが上に上がってるような状態になってますね。はい、手首はまっすぐです。はい、でこの状態から腕を前の方に出していって、まあ、突きをするような形になるわけですけども、別に早く突き出す必要はありません。ここで意識として大事なのは、今こう胸が、ね、前の方に行ってますね。右胸が前の方に行ってます。で、あのこの拳は後ろの方に引こうとしてるわけです。まずその事実を感じます。で、そしたらですね、今度はこの、右手のこの親指の、拳の親指ですね。ここをちょっと感じてください。これをね、ぐるっと180度回していく、行きながら腕を前に出していく感じです。こんな感じ。はい、で、腕がこれあのカメラでお分かりになられてると思うんですけども、若干あの腕が下がり気味になります。はい、もう一回戻しますね。はい、手のひら上行ってます。胸が若干あの前に出てますね。この拳を背中側に引くという行為の中で自然にバランスを取るために、胸が若干右胸が若干前に出るような感覚があります。
で、親指を、今度は気にしていただいて、親指をひっくり返しながら前に出していきます。はい。ね、で、若干この、腕は少し下に下がるような感じで結構です。はい。で、戻すときは、やはり先ほど小指のね、小指に輪ゴムが引っかかっていると言いましたけども、これを意識して戻していきますね。ぎゅっと、同じように戻していきます。はい。左手でもね、左腕でも同じことをしましょうかね。今またぎゅっと小指締めてました。これを少し緩めながら肘を引いていきます。そのままダイレクトにこう、ね、拳をあまり深く考えずに背中側に引いていくと思ってください。ね。この時にもね、絶妙にこれあれです。肩甲骨側が少しストレッチされてます。これ非常に気持ちいいですね。はい。で、後ろに下げた分、体の体重はこちら流れないように、ちゃんと胸が、ね、ある程度前に意識を出していって、バランスを取るようにしていってくださいね。体幹が崩れないようにしてください。はい。で、これも腕を前に出していきましょう。親指を気にしてください。親指、今この、今これ左手ですから、親指がひ自分の体の左端にいるわけですけど、体の中心に向かって回転させていきながら前に出していきます。はい。で、腕が前に出た時には若干今度は右胸を少し引いてますね。でないと腕の重さが前に出た分だけこう体が持ってかれますから、そうならないようにね、左胸を少し引くような感じでますね。少し引くような感じになると思います。はい。で、また小指を、ね、手繰っていくような感じで戻していきます。ね。まあ、これだけのことです。はい。ね、これだけのことなんですけども、このねじっていくという動作ですね、最終的にこう指を、楽にこう広げていくというですね、この私ちょっと、ちゃんと自分の中では、経験しましてですね、よく私もね、学生の頃こんなことやってましたよ。指をこう直接広げる練習したんです。これね、全然役に立たないです。はい。ぜひこのね、三鎮やってみてください、皆さんね。こうですね、かっこいいでしょ、しかもね。はい。引きますね。前に出していきます。で、こう、下ろしていきますね。はい。皆さんね、腕の動きをちょっと見ていただきましたけども、このね、動画の冒頭で、このみぞおちを上下に動かしながらね、ドレミの発声を、音階を発声してみましたけども、ぜひね、この腕の動きと合わせてやってもらえると、さらに僕は効果的じゃないかと思いますし、ここはまあ逆に、空手の呼吸っていうのは私もちょっとわかりません。ね、関根勤さんがこう真似するに、こうとか、やったらちょっとやっぱり僕はさすがにね、やっぱ空手のリスペクトももちろんあるので、音楽家として自分だったらこういうふうにします。まあ、こうするんであれば、まあ、空手家の方もちょっと納得していただけるんじゃないかなという解釈なんですけども。はい。先ほどね、ちょっとね、小さく前習いで、こう、ね、構えを作りましょうか。はい。で、これに、発声を、絡めていくわけなんですけども、息をまず吸わなきゃいけないですよね。ですから、この締めるときに息を吸ってしまえばいいですよね。ね、鼻から吸って水落ちを同時に引き上げていきますね。ね、で、例えば今度右手をこう拳を引いて構えを作ろうと思うんですけど、実はね、こう吸ってすぐ息を吐くっていうのは過呼吸に割となりやすいんですよ。ですので吸った息をねちょっと溜める間をね作るっていうのはやっぱり非常に結構実は隠れたちょっとこうシークレットで本当に重要なんですよね。で、構えを作ります、息吸います、水落ちが上がります。で、拳をこう引いてセットするまでの間は呼吸、息を止めるね間として使っていただけるといいんじゃないかなと思います。はい。で、その後ですね、ドレミのドーを言いながらこう、拳を前に出して息を吐いていくと。で、腕が若干、下に下がりますって言いましたけど、先ほどの呼吸の通り、息を吐きながら水落ちが下がる。自然に腕がそのまま前に出しているつもりですけど、水落ちが下がることによって自然に拳も若干下がるというふうに、思っていただけるといいんじゃないかなと思います。はい。ということでね、ちょっと、一緒にドレミファソラシドを歌いながら三鎮やってみましょうか。ね。歌いながら行う三鎮ですよ。ね。はい。これどの音ですか？どう覚えてるんですか？どうね。はい。息を吸いながら構えましょう。ね。ここからやりましょう。ちゃんとね。ごめんなさい。小さく前習い、小指から締めていきます。はい。小指を手繰り寄せていって、肩の方まで巻き上げていく感じですね。ねじって巻き上げていきます。ローでしたね。はい。大丈夫ですね。はい。
で、呼吸で息を鼻から吸って水落ちを引き上げます。まあちょっと僕喋らせてくださいね。本当に皆さん息止めてください。拳を引くところまでは息を溜めておきます。で、ドーと言いながらドーね、この小指をぎゅーっと前に出していってますね。こう180度回転させながら前に出していきます。でこの時に、ドーっと声を出す時には息を吐いてるわけですから水落ちは引き下がります。自然に、拳が下がっていきますね。もう一回いきます。ドーね。で水落ちを引き上げると同時に、腕を戻して息を鼻から吸うとっていうことですね。はい。で本当はここで息を止めて左腕いきましょうか。こう拳を引いてレーッと持っていきます。鼻から息を吸います。水を落ち上げます。息を止めて拳を引いてみーッ、ね、持ってきました。息を吸います。止めて拳を引きます。ファーッと持っていきますね。で息を吸って腕を戻していきます。溜めて拳を引いてそー、息を吸って水落ち引き上げますね。溜めます。ラー、息を吸って戻していきます。溜めます。シー、息を吸って上がってきますね。溜めてノーと、で息を吸って戻してきて、あとはここでね、もうリラックスするしかないので力を抜いて水落ちが引き下がっていってね、リラックスしてくださいね。まあこんな感じになるでしょうかね。音楽家がやるあの三鎮ということになると、まあ座ってできる三鎮ということになると、まあこんな感じになるかと思います。はい、ということでですね、あの皆さんいかがでしたでしょうかね。はい、あの空手家の方々が見られたらもう本当にあのもうね、殴り込みに行ってやろうかというふうな感じとなるかもしれませんけども、まあごめんなさいという、ごめんなさいという感じですけども、はい、まあでもあのね、私なりにまあギタリストとして、まあギターの勉強をずっとやってきて、まあ体のことをずっと見てきながらですね、いやこの三鎮という方も本当すごいということでですね、あのまあ実際のこう武術としてね、まあそういったその戦いの現場でまあどういうことがあるのかっていうことでは、多分僕が言えてない言葉いっぱいあると思うんですよね。あのいやここはこうじゃないああじゃないっていっぱいあると思うんですけども、あの少なくともまあギタリストがこうギターの構えを作っとってですね、演奏する際に必要となる動きですねは、あの私が解説した言葉の中にたくさんあると思いますんで、ぜひね、まあそういったあのギターが興味がある方、あのでまあそういったそのフィジカルにね、ちょっと自分なんかちょっと疑問というか弱さがあるなと思う方ですね、まあもちろん自己責任で、あの体痛めない範囲でね、ぜひやっていただければなと思います。はい、まあということで、まあ本当にお役に立てるのかどうかちょっとあの不安がないことはないんですけども、まあ、動画としてね、あの楽しんでいただけるだけでも、嬉しいです。幸いです。はい、では皆さんまたお会いしましょう。ありがとうございました。